山陰の職人による確かな手仕事。匠の丹精込めた作品は山陰の恵み、私たちの心の恵み。日々の食卓にさりげないぬくもりを演出する木の器。ろくろで丁寧にひかれた木工ならではの味わいだ。神話のふるさと出雲市に昭和35年創業の森山ろくろ工作所。島根県産の欅や桜の原木を乾燥させ、昔ながらの足踏み式ろくろを回す。普段使いの器にこだわり64年、2代目森山昇がその技を受け継いだ。天然の漆を幾重にも塗り込んでは吹き上げる吹き漆で木目を生かす。丹念に仕上げた器は使い込むほどに風合いを増し、美しい艶が生まれる。手のひらにふわりとなじむ汁わん。驚きの軽さと飲み口の滑らかさ。匠の技と素材の良さが相まみえる一品だ。愛らしい針山にアクセサリートレイ。愛好者からのリクエストが生み出した作品たちだ。中でも人気は皿立て。3つの穴で角度が変えられ、用途は様々。現代のアイテムにも手作りの温かさはマッチする。そうですね、やっぱり頼まれて作るというのが楽しみですよね。こちらがびっくりするような使い方もされてますので、それは大変嬉しいですね。ナチュラルな質感。漆を施さないむく仕上げのパン皿。天然木が食材の蒸気を吸い、焼きたてのパンはサクッとした食感が持続するという。手入れをしながら末永く使う木の品々が丁寧な暮らしに寄り添う。